そうね、なんか誰かいてくれたらいいんだけどね、ゲームの魔王の矢の時誰もいないから緊張した。なんか最後噛んだ。なんかさ、あの公開前にさ、あのその何収録してたんだけど、その後のね、ちょっと言えないけど、で魔王の矢またあるんだけどさ、その時に、あ、前回の松海さんの噛んだところそのまま使ってますからさらって言われて、えあーやったー、はい、絶対に間違えられないクイズ番組クイズ魔王の矢、次回の挑戦者をお待ちしております。あそこ取り直したはずなんだよ。噛んじゃったから最後の分だけ取り直していいですかって言って、なんか多分取り直したはずなんだけど、わざわざ取り直したのに、あの使わなくて、なんか噛んだとこしっかり使われてた。